こんにちは、新大理メンバーの鈴です。稲山です。本日はですね、サマーインターン参加して社員訪問もたくさんしたのに、なぜかサイバーエージェント最終面接で落ちてしまった稲に、最終面接なんで落ちたのかっていうのをもう本音で聞いていく動画です。はい、私もちょっと最終面接控えてるからさ、絶対落ちたくないわけ。はい、いや、これ見たら絶対落ちないって言いますか？いや、もう絶対言えますわ。なんで言える？僕最終面接2連敗した後に、うん、めっちゃインターンも行ってめっちゃ社員訪問もしたのになんで落ちたんだろうって、うん、もうおかしいと思ってめっちゃ原因考えたんですよ、うん、でその結果見つかった原因を改善したら、もうその後4社から内定いただけたっていうのもあるんで、うん、自分なりにマジでこの動画さえ見てくれれば絶対皆さん最終面接落ちないって断言できるんで、うん、はい、そういったところを話できたらなと思います。はい、じゃあ早速聞いていきたいと思います。はい、はい、なんで最終面接落ちちゃったんですか？はい、もう最終面接落ちちゃった理由は、ひとえに僕が御社に行きたいんですっていう熱い思いをちゃんと伝えられなかったっていうところが原因になってまして、うん、でもうちょい具体的に言うと、うん、伝えられなかったポイントが志望動機と逆質問のこの2つのフェーズでなんか失敗しちゃったなっていうのがめっちゃ後悔してますね。具体的にどういう風に？はい、じゃあちょっと志望動機の方からいくんですけど、はい、で志望動機がなんか就活の軸プラスアルファの状態でしかなくて、御社だけに行きたいっていう志望動機になってなかったっていうところが僕が良くなかったかなと思ってるポイント。具体的には僕の就活軸 A、B、C があって、はい、その軸を3つ満たしてる企業群が、まあ、ありますと、うんうんうん、その企業群の中に御社が入ってるんですよねっていう状態が僕が捉えてた就活の軸プラスアルファなんですよ、うんうんうん、その状態で最終面接より前とかって結構通してくれたりするんですよね、うんうんうん、そこの軸がしっかりしてるとか、うん、連帯権とちゃんと紐づいてるっていうのがあれば、うん、通していただけるんですけど、うん、その先のこの行きたい志望群の中で御社がナンバーワンなんですっていうところを、まあ、ちゃんと説明をできなかったっていうところが、ね、まあ、僕が落ちちゃった原因なんですよね。今はどういうふうに話したの？その御社がナンバーワンっていうの、はい、そう、もちろん言葉では、うん、御社がナンバーワンなんですっていうのを言うためによくみんなが使う社風が一番合いました、人が一番合いましたっていうのを僕は使ったんですよね、うん、言えてるじゃん、はい、言えてるんですけど、うん、その切り返しで例えば社員の人何人会いましたかって言われて、うん、3人しか会ってないですとか、他の企業の社風はどんな感じになったのって聞かれて、うん、ぶっちゃけその企業しか社員訪問してなくて他の競合とかは全く社員訪問してなかったんで答えられないみたいな。なるほどね、それこそだよねってなっちゃう、はい、そういうことなんですよ。だからうちナンバーワンじゃないよねって、はい、ナンバーワンなんだよねっていう、例えば社風を使うにしても、うん、そこに納得感ある行動とかが伴ってなかったっていうのが、まあ、大変よろしくなかった。大変よろしくないね、はい、だから皆さんも就活の軸プラスアルファの状態じゃなくて、もう御社だけに行きたいんですよっていう状態にしてから面接に臨んでほしいなと、うん、マジで思いますね。もう考えたらわかるじゃん、御社にしか行きたくないですっていう、考えなきゃいけないなっていうのわかるけど、なんでそこ考えずにそんな浅はかな状態で面接に挑んだんですか？はい、これはマジで就活頑張ってる人だからこそのあるあるだと思うんですけど、うん、めっちゃ調子乗ってたんですよね。インターンも参加したし、うん、面接の場数もまあ20回ぐらいあったし、うん、社員訪問もしたし、まあ、だからもう俺超優秀だから別に就活の軸プラスアルファの状態でも受からせてくれるんじゃないかなっていう甘えがあったんですよ。なるほど。っていう調子乗った状態で言ったらもうほんと、まあ、案の定落とされてしまったって、ざまーって感じだね。頑張れば頑張るほどちょっと調子乗る気持ち出てきちゃうと思うんですよ、うん、それマジで抑えた方がいいです、うん、けどこれ自分の何かにプライドを持っている人間はこういう状態になりやすいなと思いますね。まあ僕なんですけどね、はい、本当一橋だしみたいな俺優秀だしみたいな、みんな取るでしょみたいなマインドで言ったら落ちちゃったし、はい、皆さんの心もちょっとあるかなと思うんで、調子乗らずに本当に万全の準備した状態で面接に臨んでください。はい、わかりました、はい、じゃあそのまあ2社調子乗って落ちたわけじゃないですか、はい、その後4社どういう風に改善してたんですか？一つが他の志望群の企業さんとかの選択肢をもう心の中でシャットアウトすること、うん、1週間前ぐらいから1週間前ぐらいからで、もう一つが本当に1週間前に社員さんにめっちゃ会う、うん、この2つやりまして、うん、この企業落ちても他の企業あるやみたいな、そういうマインドも全部消し去って、もう敗戦の陣にした状態でやらなきゃ終わるっていう状態を作って、でめっちゃ社員さんに会うっていうのをやった結果、自分の行きたい企業とかからちゃんと内定もらえたんで、うんうん、だからそんな感じなんですよね。なるほどね、はい、逆質問でも落ちたって言ってたじゃん、はい、逆質問で落ちたっていうのは具体的にはどういう風な感じで落ちたんですか？はい、具体的には入社後を見据えた逆質問じゃなくて、うん、もうその場しのぎの逆質問をしちゃったっていうのが、もう僕が落ちた理由なんですよね。具体的には逆質問の態度と質問内容で、うん、まあ、その場しのぎの逆質問になってたなっていうのが伝わっちゃって、態度は自分の聞きたいことが聞けて、でさらに聞きたいことができて昨日話を広げたりとか、まあ、せめて自分の聞きたいことが聞けたからこんなに嬉しいんですみたいな感想を話すべきだったんですけど、ありがとうございますみたいな、
杉浦さんも行けますみたいな感じで質問屋さんになっちゃってたっていうのが、ね、まず態度の部分で良くなかった。こいつ聞いてないだろうとか興味ないだろうって思われちゃったとか、はい、質問内容は、もう本当恥ずかしいんですけどテンプレを持ってったってやつで、やりがいは何ですかっていうのと、自分が行きたい部署に行くためにはどうしたらいいですかっていう質問をしたんですよね、はいはいはい、やりがいと質問、自分が行きたい部署に行くための方法って繋がってないんですよ。例えばじゃあ入社後にこの部署に行って活躍したいっていう目標があったら、行く方法とその部署で活躍してる人の共通点とか、あーなるほどね、その部署のやりがいとかを聞くべきだったんですけど、なるほど、なんか前者的なやりがいなんですかっていうテンプレ質問と、ちょっとその場で思いついたこの部署に行くためにはどうしたらいいですかっていう質問をしちゃったんで、なるほど、はい、本当に繋がってない質問をしちゃったんです、それが伝わってしまった相手にも、はい、相手にも伝わっちゃって、ね、で、まあ、案の定落ちるみたいな。なるほど。じゃあその今リナが逆質問に失敗したってことがあったんですけど、はい、まあ、逆質問に関して前動画もねこの前撮ったので、はい、そっちも見てみてください、はい、最終面接落ちた後ってどうやって復活するの？そっから落ち込んだ後の切り替え方って僕2個あるんで、はい、1個目がはい、ということで、はい、今日は犬山くんに最終落ちの理由を聞いていきました。はい、犬山くんから最後に就活生に一言。はい、はい、で今日まあ言いたかったこととしては、うん、志望動機をちゃんと本社だけに行きたいんですっていう完璧な志望動機で仕上げるっていうところと、はい、もう一つが入社後を見据えた目的のある逆質問を作る、うん、この二つを徹底的に準備した上で最終面接に臨んでほしいっていうことですね。そうですね、はい、だから、本当慢心して、なんか準備中途半端でもなんか受かるんじゃないかなみたいな、まず調子のマインドは捨てて、本当に完璧になった状態でちゃんと最終面接に臨んでほしいなと思います。そうですね、はい、もうそうすれば僕と同じ理由で落ちることは確実にないと思うので、はい、皆さん本当に頑張っていただければと思います。頑張ってください。ということで今日の動画は以上です。またこれからも就活生のためになる動画出していきますので、よろしくお願いします。じゃあ、せーの、じゃあな。ちょっと待って、知ってる？ダイアリーのサイトではその企業から内定をもらった先輩のリアルな面接動画が見放題。志望動機とか参考にできるじゃん。絶対にここでしか見られない。無料登録で今すぐ見てね。概要欄からチェック。